どうもこんにちは、お久しぶりです。今日はね、底辺飯やっていきます。僕のね、底辺飯史上ね、初めてなんですが、今回は鶏肉が出てきます。チラシをね、見つけまして、ブラジル産若鶏もも角切り肉980円、つまり 100g で49円なんですよ。鶏肉って安いのって39円とかで売ってますけど、でもそれってもも肉じゃないんですよね。見てる人たちは鶏肉の価格っていうのは大体分かってると思うんですけど、知らない人のために言いますけど、豚じゃない、鶏ってもも肉が高くって胸肉が安いんですよ。一番もも肉が高いのかな、ささみとかよりも高いんじゃないかな。やっぱし美味しいんでね、脂が乗ってて、豚とか牛とかはなんかバラ肉とか安いんですけど、脂が乗ってる。逆に鶏の場合は脂が乗ってるももがね、高いっていう、理にはかなって、話がいいんですけどね。もも肉安いですよね。ブラジル産といえども、もも肉が 100g49 円ってね、かなり安いです。僕ね、鶏好きじゃないんですけど、鶏の唐揚げ自体はねすごい好きで、食べるんですよね。お店に行ってね、例のあれだ、1個しか残り1個しかなくって、うわーラッキーって思ってね、手に取ってみたんですけどね、なんか違うな。ちょっと2キロってこれどうなんだろう。僕そもそも鶏が好きじゃないし、これ2キロねどうなのかな、迷った結果こちらできました。58円ですね。これで月間奉仕品って言って、ここ1ヶ月ね、安く58円でやってるんですよ。いいじゃないですか。はい、というわけで、唐揚げやってきます。初めてね、僕ね作ります唐揚げ。でもね、唐揚げね、いろいろレシピ見たんですけど、古今東西って唐揚げあるけど、お店で出てくるやつでもさ違うんだよね、全然。まず色からして、まず違う、色も違うし、サクサク感とかもね違うんですよ。僕どっちかって言ったら、やっぱ黒い唐揚げ、それがいい、体にいい悪い置いといて、やっぱ唐揚げって黒くて、で周りの衣がいっぱいある、衣薄いのはね良くないですね。ジャンキーな黒くて油が乗ってて、サクジュワっていう衣がね、それをね今回ちょっと色々レシピ見たんですけど、色々作り方バラバラなんですけど、その中でもね、これが僕が求めてるやつになんじゃないかなっていうのをちょっとねやっていこうかなと思います。じゃあやっていこうかな。まず、まずは醤油、酒、結構出ちゃったな。結構出ちゃったな。生姜ね、生姜は適度に、あんまり生姜しすぎちゃうとね、うるさくなるんで。これ僕ね、レシピでないところは入れないんですけどね、僕の知ってるすごい美味しい唐揚げ、すんごいねニンニクがね強烈なんですよ、揚げる前の状態で。ちょっとあるわけあって知ってるんですけど、とんでもないねニンニクの匂いがしてね、すごいんですけど、それが結局うまくってね、レシピでニンニク入れないところはニンニク入れないんですけどね、今回、スライスをレンジでチンして、もうこのね液体自体がもうかなり今ニンニクな感じ出て、エキス出てて、このままかけて、ニンニクのこれも入れちゃいましょうか、スライスもね。片栗粉って卵を入れてから片栗粉
まぶすのが結構普通かもしれないですけどね、僕ね片栗粉はごめんなさいくしゃみします、しない、するしない、しない、あのね片栗粉は断るごとに入れるのがね外がサクッとするあのポイントだと思います。だから断るごとに入れますよ。あ、ふるいはね、ふるいはどうしようかな、もうここまで来たからふるいはちょっと使いません。このままちょっとやっぱ酒が多かったで、この時にもうかなりもう強く、あーすごいニンニクの香りめっちゃする、あーこれ絶対うまくなるわ、間違いなくうまくなる。でこの時にもう肉をもう壊すようなね勢いでこうギュッてね、この肉の奥にこう醤油とニンニクがねこう入ってく、だから皮がねちょっとこれぶっ壊れ剥がれちゃったんですね。そしたら、ラップして時間を食うんですけど、なんか、5分だったり30分だったり1時間だったり1日だったりするじゃないですか。あの長くつけすぎるとその塩分で肉が硬くなるとかって言われてたりしますけどね、僕今回1時間にします。4時間とかもありますよね、なんかねバラバラなんですけどね、1時間にします。はい、1時間経ちました。ここに卵、すごいニンニクの匂い、溶いてから入れましょうね、あの良い子のみんな。これでですね、バットに片栗粉を用意して、バットにその片栗粉に、鶏をつけて、入れるっていうやり方もあるんですが、今回はそうはせず普通に追い片栗粉だから結局その揚げる時にその濡れてる状態で揚げることになります。どうでしょう、これくらいバサバサ水気はない状態にして、しっかりこのなんだか衣をね美味しい状態にして油で揚げていきましょうかね。入れてまあちょっとね泡が立つくらい、じゃあ揚げていきましょう。油少なめなんで一気に全部いきます。
とね色を求めすぎて少しね焦げちゃったんですけど、見た感じはまあまあじゃないですか。黒い唐揚げはそもそも油が黒いから黒い可能性はありえますよね。これを多分今回のレシピで、まあいいや、いただきます。いただきましょうか。音がもうね、わかります？もうサックサクなんですよ。食べる前にうまいって言っちゃったよ。ニンニクがすごい効いてる。皮がサックサクね。あのね、仕上がりはバッチグー。衣の感じとかそういうのはバッチグー。お店で売ってるのと違うのは味が、もっとお店で売ってるやつは味が濃い。醤油をもっとねがっつり効かせた方が良かったかな。お店のものを求めるならこのキッコーマンの塩分控えめのやつにしたんでね、それが回るくらいだったんで、もっとね醤油はがっつり効かせていいかな。ニンニクはねでもすごいわかる。もっと何回も作ればその揚げ加減とか塩加減とかもっと洗練されていくと思います。まあ成功じゃないですかね。こういうのでもうまいんですよね。この油と皮のカリカリね。ちょっとね邪道なんですけど、これは違うな、これは違う、これは違うけど、あでもうまい。やっぱ醤油もっと入れた方が良かったですね。そうだ、もしくは下味の段階でもっと塩を入れてあげるべきでしたね。醤油っていうか塩が、うん、やっぱ塩が足りなかったな。まあこっから塩を振ることもできますけど、うん、ちょっとね、まあ見た目はねすごい邪道なんですけど、でも美味しい。そうだね、次作るときは塩分もうちょっと効かせて作ります。